皆さん、こんにちは。コスケでーす。ちょっと動画のネタをね、探そうと思って、ちょっとルーファクトリー起動して、まあ、ドルチェのね、家に一旦行こうかなって思って、こう来たわけよ。そうするとね、あるイベントが始まって、まあ、このドルチェがね、めちゃめちゃ可愛かったってことで、ちょ、みんなにもね、まあ、このイベント見たことない人にね、共有していこうかなってことで、ちょっとね、まあ、僕がね、これ読み上げてしまうとね、ちょっと気持ち悪いので、これ、行きますよ。はい、これね、さっきね、この貸してってやったんですけど、ちょっと、どうしようか、とりあえず貸してもらおうか。これね、さっき、ね、力を込めるって言ったらね、カパって開いたんよ。とりあえず軽くで、開けてみよう。開いたね、これ。ほら、ここでも異性としてね、主人公をね、見てしまうわけよ。これすごくない？俺ね、最初ドルチェと付き合って、その、デートでね、なんか、いろいろちょっとね、あることができるっていうことで、その、検証動画というかね、撮ろうかと思ったんだけど、それ撮りに来たらね、ちょっと、もう一本動画、もうみんなにやっぱ見せてあげんとって思ってね、できたよね。これちょっと気づいたね、ピコが。すごいね。まさか。いいね、この、なんかこういうのあるんだね。すごいね。こういうのちゃんとあるのいいな。しかもね、これイベントじゃないんよ、なんか。これでイベント開始の合図かなって思ったんだけど、イベント開始の合図じゃないんよね。はい。これだけ。これだけなんだけど、お、背も高い。これさ、彼女とかになってるわけじゃないんよ。なんだけど、もう好感度が高すぎるがゆえに、誕生日だったんか。え？いや、ちょっと、待って。今日ドルチェの誕生日。え、これさ、誕生日の時ってもしかしてなんかこういうイベント起きるとかある？え、これカレンダー見たらさ、書いてあるんじゃない？あ、すごいわ、これ。え、じゃあもしかしてこれ誕生日前にさ、いろんな人になんか、何かしらのイベントあるかもしれんね。ちょっとね、他のキャラクターもね、今度試してみようかなって思うわ。まあ、そんな感じでね、みんなもね、ぜひ誕生日の時ね、家におる時にこのイベントをね、見てみましょう。ということで、さよなら。